こんにちは、こんばんは、おはようございます。今日は少年たちを紹介します。いつの少年たちかというと2011年、今から12、3年前ですかね。はい、少年たち松竹座でした。わあ、こりゃ皆さんわかるかな。ウエストとかいますね。で、永瀬廉さん、これ多分永瀬廉さんなんですよね。と西畑大吾さん。で、一応行ってみます。桐山さんですね。中間淳太さんのバットも長いですよね。で、神ちゃんですね。神ちゃん。で、重岡君も顔が分かりやすい。しげちゃん。セブンウェイスの方ですね。で、小滝君。で、藤井流星さん。ああ、なるほど。なるほどですね。で、誰だ？新平竹本。この人も新垣優斗さんという人がいたんですね。なかなか難しいですね、グループに入れるのは。で、浜田貴博 with ベテラン。じゃ、これ貴博って難しいですよ、なんか。スーヒロで、文治。浜中さん、文ちゃん。で、室達樹さん。あ、この人はベテランなんですよね。菊岡さん。で、この人も室さん兄弟の一角です。室さん。で、山崎くんたさん。バットです。なんでバットって言うの？マイケル・ジャクソンが好き。で、小滝くん。わからない。重岡くんわかる。さっきの人たちでね、セブンウエストですね。しかし6人。セブンウエストなのに、6人。6人ですよ。1、2。ベテラン。かっこいいですね、なんか。浜田貴博 with ベテラン。もう途中からもう、言っときだすと、浜田貴博が浜田宗介じゃないけど、そんな感じになんか読むんですよ。私頭が悪いんで。で、この人が、金内東馬さんですね。金管の人。で、順位、あ、この地が真田さん。そうそう、西畑さんかと思った。で、子じゃないぞ。カズマ、北田。あ、この人が向井さん。あ、この人が向井康二さんです。なるへそ。で、室さん。室兄弟の一角。で、室良太、千崎さん。で、渡辺さん。よし。で、あ、この人。この人が、永瀬廉さん。ちっちゃ。で、吉野伊織さん。あ、西畑大吾さんですね。よく大吾さんも生き残りました。で、誰だ？白本翔太さん。正門義則さん。あの、正門さんちょこ。で、もう終わりですね。いつあったチョコ。いつあったんでしょうかね。どうなっとるチョコ。あ、藤原丈一郎さんもいます。あ、名前だけか。大橋和也さんもいます。なるほど。あ、少年の中に永瀬くんと西畑くんがいるんで、あ、正門さんもいます。はい。
なるほど。というわけで今日は少年たちを紹介しました。チャンネル登録ありがとうございます。動画再生本当にありがとうございます。グッドボタンもありがとうございます。それでは今日はこれにて失礼します。お疲れ様でした。終了します。終了。